どうも、柴犬です。それぞれのキャラクターごとのやる気の出させ方ということで、今回はライオンさん。ライオンさんのキャラクターのやる気の出させ方と。個性心理学の基本的な、人間関係3分類という、ムーン、アース3。月のマーク、地球のマーク、太陽のマーク。ライオンは、皆さんもご存知の通り。皆さんってね、全員知ってるかどうか別ですけどね。多くの方はご存知かもしれませんが。ライオンさんは3、赤い太陽のってなんでこう喋りながらね、ドロップボックスで32件のファイルを追加しましたなんてね。そんなメッセージがピコンでも出てきましたが。ライオンさんは3、太陽のマークのグループなので、やっぱり褒められること。やっぱりね、褒められることが何よりも重要かなと。で、すべての人ではないと思いますし、個性心理学ではライオンさん4種類のキャラクターいる中で、人前で褒められたい人もいれば、本当は嬉しいけども、あまり人前で褒められたくないとか。でもやっぱりいずれにしても褒められることはすごく重要かなと。ていうか褒めてあげること。そして、やっぱりこう、いや、君だけはやっぱ特別っていうね、ある意味ちゃんと特別っていう言葉だったり、なんだろうな、こう、普通の人とやっぱ違うよね、みたいな、いうふうな、普通の人っていうふうなのがね、どんな人が普通なのかっていうのもあれですけど、でもそういうふうな言葉遣い。いや、やっぱりみんなと違うよ。普通の人は違うよね、みたいな。いうような感じの言葉を付け加えながら褒めてみたり、そしてどこかこう完璧主義、妥協したくないっていうふうな特徴がある中で、特徴っていうか個性がある中で、でもちょっと自分に甘いところがある。でも高いこう理想がある。なので自分に甘い部分を知ってるからこそなんですけども、やっぱりこう高い、前回のチーターはあまり高すぎると、いや、できますよって言った瞬間もチーンみたいな感じでね、言ってるけど諦めてるみたいな。でもライオンさんはより高いね、目標ハードルをね、設定してあげると、やっぱそこをどんどん、目指そうとする。やっぱそのしっかりできる自分というのをどっかで自分自身にもまた期待してるのかもしれません。なので、やっぱりそういったいい意味で、必要、なんだろうな、高いレベル。高いレベルのことをですね、なんだろう。要求し、要求という言葉もあるんですよね。目指させてみたりするといいんじゃないかなと。あまりこう具体的なね、やる気の出させ方という感じじゃなくて、こう、やっぱ言葉遣いなのか、発する。それも言葉遣いなんだけど、ちょっと抽象的なね、感じにはなりますが、ぜひそういうふうに、もう際の細かく言われるのは嫌なタイプなので、いや、さすがだね、すごいね。この後ね、出てきますが、ゾウさんはより、ね、1.5倍、2倍くらい、うわ、すごいねみたいな感じで出てるとかね。ちょっとオーバーリアクション気味に。ゾウさんが一番オーバーリアクションで、その次ぐらいにライオンさんのね、キャラクターが来るぐらいのオーバーリアクションなんかで。でもやっぱり、普通とは違う、みんなと違うよねっていうふうな、ね、意味合いをつけた褒め方をしてみたら、響くんじゃないかなと。あとは、もう少しワンポイントアドバイスとしては、やる気を出させ方というよりは、やっぱりこう、完璧主義な分、自分にもプレッシャーかけたりするので、でも失敗したくないっていうところもあるのでね、自分の経験談、失敗談とかを交えて伝えてあげたりすると、そっか、じゃあやってみようというふうなね、感じもなりやすいのかなというふうに思います。ということで、こういった、いつも発信してるね、内容ですけども、少しね、参考になった、ぜひ活用してみたいなというふうに思っていただけたなら、高評価いただけたら嬉しいなと思いますし、また引き続き、ね、こう、わ、引き続きというかね、忘れないようにということで、チャンネル登録もいただけたら嬉しいなということで終わります。ありがとうございました。